にちは、長野インターネットの関と申します、はい、こんにちは。こんにちは。今長野県は奈良井宿ですね。奈良井宿です。来ておりますけども、ここにちょっと見慣れないちょっと倉庫みたいなお店を発見しました。はい。でちょっと寄ってみたんですけども、そこの、責任者であります方に来ていただきました。すいません、自己紹介お願いします。はい。こちらの奈良井宿でですね、はい、古道具屋をやっております、旅する古物商人とと申します。僕はそこのスタッフをしている山田海人と言います。よろしくお願いします。古道具屋っていうのをお聞きしたんですけども、はい、なんかたくさん品物が揃ってますね。はい。広い倉庫なんですけど、そこに物がパンパンに敷き詰められている倉庫ですね。これ集めるのも大変だったと思うんですけども、うん、これどのくらい経つんですよ。オープンしたのは昨年の10月でして、で今回、11ヶ月目の前用となりますかね。こういった古物商といいますか、はい、したものはどうやって集めたんでしょう。僕たちは、地域の空き家だったり、はいはいはい、ご自宅、まあ、お宅だったりに、はい、まあ、訪問して、はい、買い取りをさせてもらったりとか、あとは古物商が集まる市場があって。あ、市場もあるんですね。はい。そこで買い付けをしたりとか、そういった形で物を毎月どさっと集めてきています。どういうきっかけでそういうことをやろうと思ったんでしょうか。もともとは、ここの旅する古物商人とは店主の辰巳和樹が始めたこのプロジェクトなんですけど、辰巳さん、はい、ほいほいほい。でその辰巳がもともとは空き家再生をしていて、はい、空き家を再生するときに家の中のものを片付けるっていうときに、うんうんうん、その、まあ、古いものが出てくると、でそれをゴミに、できないっていうことで、まあ、始めた形ですね、うん、それを、まあ、次の方に循環させていくっていうところが、はい、まあ、なおかつそう片付けをしないと空き家を再生できないっていうところで、そう片付けをするところから始めたプロジェクトみたいですね。この古物 その販売っていうのの魅力ってのは何でしょうかね。古物の魅力ですね、はい、まあ、僕たちはコンセプトとしては人と人とを旅したものの物語というものをコンセプトにしておりまして、はい、僕たちがお宅から買い取りをするときに、うん、ただ物をいいな買い取って販売するだけではなくて、うん、その人が、はい、どういった思いを持って使っていたのかとか、はい、実はこれはおばあちゃんの代からあって子供の頃に使っていたんだよみたいな、まあ、世間話や思い出話を聞いて、それを次の方に物語も受け継いでいくっていう、まあ、そういった形で古いものの価値っていうのは昔のものだから今のものよりもかっこいいっていうものはあるかもしれませんが、まあ、それに加えてそういった物語や、うん、思いが詰まっているっていうところが魅力なんじゃないかと思います。たまたまここはどういう建物だったんですか。ここは僕たちもご縁があって今お借りしているんですが、うん、あ、そうなんですか。そう、もともとは木材製材所だったところですね、はいはいはい、この地域が江戸時代の頃に、はい、農作物が取れなかったので、うん、木材を献上していた地域、うん、で山から切ってきた、木たちをここに運んできて製材して、それを、まあ、お国に献上していたという地域なので、ここが、そういった要所になっていたっていうのが、まあ、元々の歴史で、で今回はこっちの線路向こう側に杉の森酒造さんっていう、まあ、酒蔵があったんですが、そこをもう閉業されていて、今度そこをリノベーションしてホテルにするっていうプロジェクトに僕たちがそう片付けとして関わって、まあその関係でこちらをそのままお借りすることになったという縁がありましたね。なるほど。じゃあこれからですね、そのプロジェクトは。もうすでにね、ホテルは出来上がってですね、そう白奈良さんっていうホテルなんですが、そう、そこもまあ立ち上げをするまあ、ための片付けで、そこがきっかけになり、うん、僕たちはそうお借りすることになりました。その中にもたくさんのものがあったんじゃないですか。そうですね、本当に今も倉庫の中には杉の森酒造っていう、うん、まあ、なんていうの、お名前がよく倉庫ら中に置いてあるんですけど、はいはいはい、まあ、そういった経緯があって、はい、ここには杉の森さんのものが置かれていますね。なるほど。この辺の戸棚なんかどうなんでしょうか。こちらがですね、塩尻の
空き家になっていたギフトショップからですね、はい、買い取りをしてきたんですよ。こういったあの木の雰囲気とか、そうですね、そうそう、やっぱり昔の、ま、方がこういうところにねこういうのを入れてたんだなとかね、うん、その札っていうかシールみたいなの貼ったのがいいですね。でそうそう雰囲気がいい、ね、あえてこう剥がそうなんていうね、うん、ちょっと思わないっていうか、そう、そこのギフトショップの、まあ、もうご高齢になった、はい、まあ、男性の方はそのもうでっかい建物なんですけど、そこを片付けなきゃいけないっていうことで、うん、もう3年ぐらい一人でずっと片付けをされていたんですね、はい、で僕たちが僕たちというか、うん、オーナーの辰巳が昨年その方と出会って、はい、一緒にお手伝いをすることになり、はい、今年の春頃からですね片付けを一緒に始めて、はい、今はすごいもうこういったものも引き取ってきて、うん、そこはもう今すごい綺麗になって、うんうん、今どうなってるんですか。今はですね、そのギフトショップのね、なんて言うんだろう、その建物だったところをこれから再生して、うん、まあ、商業施設にしようと、はい、うん、まあ、そういったお話を今進めているところみたいですね。どんなこう夢を抱いてるんでしょうか。そうですね、何かをしたいという人はねたくさんいると思うんですが、やっぱりね場所がなきゃいけなかったりだとか、うん、まあその空き家になっている場所はあるのにそれを使うコストがあまりにも高すぎるっていうことって多々あると思うので、なんかそういった人たちがより自分の夢を追い求められる、自分の夢を追求できるようなきっかけにもなると思うし、うーん、なんか誰かの人生がね前に進めるようなことになるんじゃないかとも思いますね。あ、まあ、山田さんと、うん、その何人で今やってるんでしょうか。あ、ここですね、はい、辰巳さん、ここは今、僕も含めて大体主に 4,5 人のメンバーでですね、はい、運営をしております。僕たちはその先ほども言ったんですが、この近くでシェアハウスの運営をしていまして、はい、そこ のシェア、まあ、住人さんとかがここにお手伝いに来てくれたりとかもしています、うん、住人さんもいらっしゃるんですね。そう、住人さんもいるんですよ。あ、シェアハウス。そう、みんなで一緒に暮らしているので、あ、でその人たちが一緒に手伝って来てくれたりとか、辰巳さんも。そう、辰巳さんも、あと住人のお友達とかが泊まりに来るので、はい、そういう人たちにも手伝ってもらったりとか。ギフトハウスじゃねえんだよね。近いですね。シェアハウスなんですけど、はい、住人の友達とか、うん、あとは見学に来た人は宿泊を受け入れていて、でそういう人たちとなんだ日夜、まあ、交流しながら賑やかにしている拠点で、まあ、そういったみんなも手伝ってくれたりしているので、なんかいろんな人たちがここに手を加えてくれて一緒に作り上げているような空間になっています。ゲストハウスもあるんですね。ゲストハウスの機能も備えているっていう感じですかね。はいはいはい、ぜひ今度泊まりに行きたいです、ね。ぜひぜひ、はい、遊びに来てください。なんと検索すればいいんでしょうか。そこのシェアハウスは宿場の家坂館という名前で運営をしています。宿場の家坂館っていう。坂館。はい。海斗くんはその何かそのやりたいことがあるってお聞きしたんですけど。はい。僕はゲストハウスをゆくゆくは自分でやりたいなと思っております。うん、今はこの近くで、はい、シェアハウスを、まあ、空き家を再生したシェアハウスを、はい、まあ、ここのオーナーの辰巳と一緒に運営しております、はい、なるほど、はい、夢に向かって頑張っていただきたいと思います。はい、ありがとうございます。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。